東大理人 C 判定から1年で理算を受かる方法があれば教えてください。理系教科が苦手で現役生なので未修の部分もあります。間に合わないと思われたらはっきりおっしゃってください。いろんな方面に興味がある場合、医学部の絞り方もご教示いただければありがたいです。よろしくお願いします。まあ、これは、まず無理ってことはないです。どんなね、ところからでも、偏差値どんなに低かったとしても、どこの大学に行く可能性はある。ただ、まあ、その可能性が何パーセントかっていうところで全然違う。まあ、もちろんね、偏差値。まあ、それこそ、高校数学何もやったことないよっていう人が1年で東大理算受かりたいですって言ってたら、いや、それは、無理でしょって。まあ、無理なんですよ。それは。もう、ちょっと厳しいかもしれないけど、それは無理なんですけど。でも、やるって決めたなら、やるしかないんですね。っていうのは無理って言ったけど、無理っていうのは 0.01% の確率で、しか受からないよっていう意味では無理なんで、まあじゃあその 0.01% に僕はかけたいですって思ったらもう死ぬ気でやるしかない。で、東大理に C 判定っていうのは、全然学力としてあるわけじゃないですか。なので、まあ理算1年あれば、まあ、受かるところに持っていけるんじゃないかなと思います。で、勉強法に関してはもう本当にそれぞれの科目苦手分野、等々によるところなんで、まあ、ミリ州の部分も全然ね、ミリ州関係ないです。ミリ州は、勉強すれば誰だってできるようになるというか、大学受験の範囲ってぶっちゃけ多くないんですよ。本当に数ヶ月、1、2ヶ月あればどんなミリ州の単元だったとしても、全体像ちゃんと、まあ、奇襲レベルにはね、持っていくことができるので、まあ、そこはもうこの、5月9日、5月9日だったら全然余裕ですね。はい。だって僕、司法予備試験8ヶ月で受かってるので、ね、憲法、民法、刑法、何科目あんだっていうね、何科目未修なんだっていう状態から、まあ、そのね、短期間で受かってるので、関係ないです、それは。はい。